皆さん、今回の FX 相場解説は下落へのカウントダウンというタイトルでしたね。これはだからディセンディングトライアングルのことを1時間で読み取っているっていうふうに解釈していいんでしょうかね。あの下がる可能性十分だと思います。そしてディセンディングトライアングルの前に N の字があって大きく下に下がってますよね。上に上がるんではなくて N を書いて下に大きく下がったところが伏線になって、その後ディセンディングトライアングルが出てるというふうに見えると大きく下に下がるというね予測が立つと思うんですよ。まあ、ですんで、あの下の方にストップライン引いてましたけども、あのストップラインを超えるっていうふうな、まあ、なんですか、予兆なのかなっていうふうに感じましたけど、いかがだったですかね。その辺の画像をちょっとねお見せしときます。ここ音声切り替えて、ここが N の字ですよね。で N の字があって、でディセンディングトライアングルが出ていって下に大きく下がるんじゃないかなっていうのが、これ1時間足で見えると思うんですよ。その他の時間軸のこともお話しされてましたけども、多分それだけで、4時間も1日も、売りで見ていけるんではないかなと思うんですよね。デイリーを見てみると全体的には右肩上がりになったのが終わって横ばいに入るところのように見えますよね。で4時間っていうのはその中間で、もうなんか4時間だけ見るとこうね、なんか3つ山があって、でまた大きな山があって小さな山に変わっていったっていうところです。ここから大きく下に下がっていって107円の925あたりまで行くのかなっていうふうに見て取れるんですけども、いかがでしょうか。まあ、あの相場解説の内容はね、いろいろ説があるんで、天野さんの解説おかしいよこうだよっていうことではなくって、こういうふうな話し方をすると当たりでも外れでも分かんないですけども、あの聞きやすいんじゃないかなと思うんですよ。その他ね、相場解説についてはもうね、天野さんはね、あの解説の内容については言うことがもうありません。あの天野さんの思ってる通りに放送すればいいと思うんですよ。問題は何に向かっているのかってことなんですよね。天野さんがどんな方に発信していきたいのかってことですよね。おそらくお忙しいお勤めのされている方に FX の勝利の導きをね、あのお伝えしていきたいなと思ってると思うんで、例えばね、まあこれで毎月いくらいくら稼げるように頑張っていきましょうとか、いくらいくら稼げるかどうかってのは保証はできないけども、 FX の相場の見方がよくわかるようになりますよみたいなことで、1日1個坂田号をはじめとする何か法則めいたものをね、相場の中に当てはめていくっていうのを1日1個やっていくとすごく見やすくてわかりやすくって、なるほどこうやって学んでいけばいいのかっていう風な超初心者向けの発信になるのかなと思いますけども、やっぱ難しいですね。でもそうは言ってもね、私もね FX について人に教える方ではまだできないんですよ。ですんで動画の撮り方とか見せ方とか話し方っていう風なね、そういう話だけになってきます。すいませんけども、その辺だけでも伝わればなと思っております。ありがとうございました。